早速、ワヒネ1、エントリーナンバー46番、田島静奈。48番、小山風花。49番、北村リーナ。50番、牛久保小夏。エントリーナンバー51番、森野志乃。52番、米山千尋。55番、中崎心夢。ワヒネ2、エントリーナンバー56番、鈴木ひばり。57番、山田優奈。58番、中尾里乃。59番、
関レイ。エントリーナンバー60番佐藤奏。61番木山智香。62番石井ノア。Vahine 3、エントリーナンバー63番松永千恵。64番宝部春菜。65番福原郁美。
エントリーナンバー66番伊藤瀬名、67番柳川真理、68番川崎鹿、Vahine 4、エントリーナンバー69番瀬戸美咲、70番山本まりな、72番さえ、73番本間ありさ、エントリーナンバー75番ミキ、78番戸田麻穂、81番平井美希、
Tata'ura'a Ori。84番三上恵美。85番高橋直子。87番山口智美。エントリーナンバー89番バーリエ。90番井桁千恵。92番宇梶純子。Vahine 6、エントリーナンバー96番高橋薫。97番純。
7、エントリーナンバー101番、相原恵美子。ソロ部門プロフェッショナルの決勝を行います。ワヒネ1、エントリーナンバー102番、海のアイネ。104番、小宮浜。105番、青木里乃。106番、川上あやめ。エントリーナンバー107番、堀口誠。108番、日向真央。109番、長峰かりん。110番、渡辺美咲。
111番小泉エマ、112番遠藤真奈、114番今泉さくら、エントリーナンバー115番中村美代、117番淡原海、118番園田リリ、Vahine さん、エントリーナンバー119番田川千夏、120番山崎結衣、121番鈴木飛鳥、122番小曽根京香、
渡辺香織、126番大野萌香、127番平木弘香、Vahine 4、エントリーナンバー128番沢村真由、129番鳥居まりな、131番山本美希、132番新山さやか、エントリーナンバー133番あきら、138番八木橋幸乃、139番ゆい、140
エントリーナンバー143番浦島美冬、145番水野理恵、146番上野モヘヤ有香、147番松田幸恵、エントリーナンバー148番野口茜、149番理香、150番クララ矢後、Vahine 6、エントリーナンバー152番谷川成美、154番杉本留美、155番辻明子、156番よしよし、
エントリーナンバー157番ミナ、158番江川薫、159番川原美恵子、バヒネ7、エントリーナンバー160番マコ、タネ、エントリーナンバー161番田野倉蓮、162番舘野陽吾、
行います。それでは早速アマチュア部門の受賞者を発表いたします。受賞者はご登壇ください。まずはワヒネ1第3位226ポイント50番牛久保小夏、どうぞステージ中央へ進んでください。おめでとうございます。トロフィーが贈られます。続きまして第2位228ポイント46番田島静馬、どうぞステージ中央へ。トロフィーが贈られます。おめでとうございます。Congratulations。そして第1位238ポイント52番米山千尋、トロフィーが贈られます。おめでとうございます。続いてワヒネ2の発表に移ります。第3位231ポイントエントリーナンバー56番鈴木ひまり、おめでとうございます。どうぞ大きな拍手をお送りください。第2位236ポイントエントリーナンバー59番関芽衣、おめでとうございます。どうぞ大きな拍手をお送りください。それではワヒネ2の第1位241ポイントエントリーナンバー62番石井ノア、おめでとうございます。どうぞ大きな拍手をお送りください。続いてワヒネ3に移りたいと思います。第3位227ポイントエントリーナンバー68番川崎千佳、どうぞステージ中央へお進みください。トロフィーが渡されます。おめでとうございます。Congratulations。続いて第2位234ポイントエントリーナンバー65番福原郁美、トロフィーが贈られます。おめでとうございます。Congratulations。そしてワヒネ3第1位247ポイントエントリーナンバー66番伊藤セナ、どうぞステージ中央へお越しください。トロフィーが贈られます。おめでとうございます。皆さん盛大な拍手をお願いします。続いてワヒネ4の発表に移ります。第3位223ポイントエントリーナンバー72番
223ポイント、エントリーナンバー92番宇梶純子。どうぞステージ中央へお願いします。トロフィーが手をされます。おめでとうございます。コングラチュレーション。続いて第2位、229ポイント、エントリーナンバー84、三上恵美。トロフィーが贈られます。皆さん大きな拍手で笑顔にさせてください。おめでとうございます。それではワヒネ語第1位、232ポイント、エントリーナンバー89、マリエ。どうぞステージ中央へお進みください。トロフィーが贈られます。皆様大きな拍手をお送りください。おめでとうございます。続いてバヒネ6の発表に移ります。第3位、207ポイント、エントリーナンバー100番本田真247ポイント、エントリー番号106番川上綾音。どうぞステージ中央へお越しください。さあ皆さんお分かりですかね。皆さんの拍手のタイミングとカメラのシャッターチャンス合わせて一番最高の笑顔にさせてください。おめでとうございます。現場の第2位、251ポイント、エントリーナンバー100
エントリーナンバー122細金評価。どうぞステージへお進みください。トロフィーが贈られます。皆さん大きな拍手で笑顔にさせてください。Congratulations！ありがとうございます。続いてはバヒネ4の発表です。第3位238ポイント、エントリーナンバー139番ゆい。おめでとうございます。笑顔でステージにご登場です。おめでとうございます。トロフィーが贈られます。どうぞ大きな拍手をお送りください。第2位は239ポイント、エントリーナンバー133番アキラ。おめでとうございます。大きな拍手をお送りください。それではバヒネ4の第1位254ポイント、エントリーナンバー128番おめでとうございます。続きまして、バヒネ5第3位232ポイント、エントリーナンバー149番リンカ。どうぞステージ中央へお願いいたします。トロフィーが贈られます。おめでとうございます。続いて第2位233ポイント、エントリーナンバー147松田幸恵。おめでとうございます。皆さん大きな拍手をお送りください。そしてバヒネ5第1位243ポイント、145番水野理恵。おめでとうございます。それでは続いてバヒネ6の発表に移ります。第3位
別賞を発表いたします。まずはベストコスチューム賞。衣装と着こなしが素晴らしかった方に贈られます。衣装の特徴によってトラディショナル ATR モアナに分けて表彰されます。まず表彰されるのは伝統的な衣装に仕上げた方に贈られる Best Costume Traditional。 エントリーナンバー約34番相良しおり。そして Best Costume Traditional 受賞者が実はもう1名いらっしゃいます。エントリーナンバー130番稲津すみれ。そしてもしかしたらいらっしゃらないとの情報が入ってきているので、代わりにアナウンスの、方が受け取りに来てもらえますか。植物を美しく仕上げた方に贈られる Best Costume ATR。 受賞者はエントリーナンバー95番佐藤幸恵。どうぞステージ中央へお越しください。青はフラサプライ様より有料でオリジナルバッグのイヤリングが贈られます。そしてベストコスチュームATR受賞者がもう1名いらっしゃいます。エントリーナンバー150番クララヤゴ。ステージ中央へお願いします。オリジナルバッグとイヤリングが贈られます。皆様大きな拍手をお願いします。おめでとうございます。最後は海のイメージに仕上げた方に贈られる Best Costume Moana。 受賞者はエントリーナンバー102番海のアイネ。どうぞステージの中央へお越しください。青はフラサプライ様よりヒットテンオリジナルバッグとイヤリングが贈られます。おめでとうございます。そしてベストコスチュームも私の受賞者がもう1名いらっしゃいます。興奮していただきました。受賞者はエントリーナンバー126番大野萌香。どうぞステージ中央へお越しください。オリジナルバッグとイヤリングが贈られます。撮影です。おめでとうございます。続きまして最も美しいと評価された方に贈られますモストビューティフル賞の発表です。エントリーナンバー93番角谷ひろみ。どうぞご登壇ください。
表いたします。モストエナジティック賞は最もパワフルな踊りを披露してくださった方に贈られます。エントリーナンバー156番よしよし。そしてモストエナジティック賞の受賞者、実はもう一人いらっしゃいます。エントリーナンバー120番山崎優衣。おめでとうございます。山崎さんにもオリジナルバッグとイヤリングを贈られます。続きまして拍手が最も大きかった方に贈られる P ポーズチョイス賞の発表です。誰かな誰かな。エントリーナンバー101番相原恵美子。おめでとうございました。素晴らしいパフォーマンスでしたもんね。はい、そしてもう一方忘れてはいけないですね。 B ポーズチョイス賞を受賞したもう一方発表します。エントリーナンバー160番マコ。特別賞になりました。こちらはポクラニーズチョイス賞の発表です。ポクラニーズチョイス賞は本大会の主催者ポクラニホンダより贈られる特別賞となります。ご紹介してまいります。エントリーナンバー80番の小林恵理子さん、83番松浦香織、157番みな、6名もいらっしゃるんです。エントリーナンバー133あきら、エントリーナンバー101番相原恵美子、エントリーナンバー160番まこ。以上の6名です。エントリーナンバー80番の小林恵理子、83番松浦香織、157番みな、133番あきら、101番相原恵美子、160番まこ。以上の6名です。どうぞご相談ください。6人の皆さんにはオリジナルバッグ
よ。それではオーバーの発表へと移りましょう。大人の部ソロ部門オーバーオールタネ、まずは255ポイント162番タネのリョウゴ、どうぞステージ中へお越しください。それでは最後になりましたオーバーオールバヒネを発表いたします。265ポイント109番長峰カレン、おめでとうございます。ステージ中央へ。主催者でありますオクラミ本田より皆様へお礼のご挨拶です。本日はたくさんの方にお越しいただきありがとうございます。Thank you very much。 来年7月28高浦オリタニティ2024年が決定しました。さらに3月24日インターナショナルグランドチャンピオンシップがあります。マックスこれから説明してください。はい、説明させていただきます。来年のTata'ura'a Ori Tahitiジャパンは13回目を迎えます。2024年4月28日日曜、渋谷区桜ホールで開催いたします。どうぞ皆様来年もぜひお楽しみになさってください。そしてなんと2024年3月24日にはTata'ura初のチャンピオンシップ決定戦インターナショナルグランドチャンピオンシップが開催されます。9月1日よりエントリー受付開始です。それもどうぞお楽しみに。それでは本日は皆さんご来場誠にありがとうございました。 We'll see you next year。 せーの、まるー
pa hine yau ito e nehe nehe e puro tu oe no tou whenua e puro tu oe no raro matai e puro tu oe no tou aia e pa hine yau ito e nehe nehe e puro tu oe no tou whenua mai te hoe tiare ua apie e pa una oe i te mauahi atoa wariro na oe i te poawa e mana ona ora na u i roto i tau mapatu e puro tu oe no tou aia e pa hine yau ito e nehe nehe e puro tu oe no tou whenua tiare ua apie te pa una oe i te mauahi atoa wariro na oe i te poawa e mana ona ora na u i roto i tou mapatu